から柳瀬さんには30秒間である原稿を読み切っていただくというチャレンジをしていただきます。それで読み切っていただければお酒を飲めるというご褒美ですね、はい、噛んだらダメってことですか？噛んだらダメです。はい、よーいスタート。美味しいお酒の蔵の秘密をちょっとだけ、シャープで変わる酒があるが、おすすめ銘柄リコメント一緒にいただくプチ当てプチッといただきます。お気楽ポップな日本酒バラエティプチッと酒蔵プチクラシャープ4のオンエアは8月8日日曜日午前11時45分から、私日本酒勉強中、愛媛県は松山市生まれのフリーアナウンサー柳瀬若菜が、鳥海山のふもと八島町の酒造酒蔵天寿酒造さんの魅力をお伝えします。お楽しみに。最後がちょっと飲みたいって必死ですね、なんか。では用意スタート。美味しいお酒の蔵の秘密をちょっとだけ、シャープで変わる酒があるが、おすすめ銘柄リコメント一緒にいただくプチ当てプチッといただきます。お気楽ポップな日本酒バラエティプチッと酒蔵プチクラシャープ4のオンエアは8月8日日曜日午前11時45分から、私日本酒勉強中、愛媛県は松山市生まれのフリーアナウンサー柳瀬若菜が、鳥海山のふもと八島町の酒蔵天寿酒造さんの魅力をお伝えします。お楽しみに。やったー、いただきます。うん、染みます。ご褒美の一杯。甘い、美味しい。